風向きがこうだから寄ってると思いますね、こっち側に。いやー、さっきのでかかった。絶対60アップ間違いなく。確かに。いや、ほんと乗らないですね。カツカツカツンカツカツカツンって小さいのもいると思うんだけど、入ってすぐ連発でしたよ。釣れないけど